私の生誕祝いだと？そのようなことをされたらイービルアイの封印が解けてしまう。静まれ静まりたまえ。その目に封印された誰かさんも嬉し涙は出るんだね。手間暇かけてケーキを準備した甲斐があったよ。別に泣いてなどいないぞ。今はちょっとその顔についた絵の具を拭ってるだけで、見られるのが恥ずかしいわけでは。でもそのみんなありがとう。内なる封印が解かれそうなほどの老害の喜びだ。だから大切に食べる、味わって食べるぞ。やった、これにて完成でござるよ。色使いといい、タッチといい、今度も素晴らしい出来栄えですな。上出来上出来。さて、絵も完成したことだし、みんなでパパッと片付けをして食事にでも行くとするかい。あら、でも片付けはもう済んでるみたいよ。一体どこのいい子がやってくれたのかしらね。クスクス、私は見ていましたよ。アンナさん、あなたがいそいそと後ろで道具を片付けているのを。そりゃ助かった。お前さん物言いは飛びだが、そういうところにはよく気が回るね。いい子じゃないか。いい子とか言うな。手が空いたからやっただけで、そこはせめて全知全能と。生温かい目で見るな。あれ、我が降誕の日を覚えていたとは。さすがは前世からの盟友だな。礼を言うぞ、シグルドよ。このように立派なケーキまで。全く隙がないな、さすがはシグルドだ。しかしこれだけの大きさ、我一人で太刀打ちできるかどうか。シグルドよ、手伝ってくれるか。そうか、助かるぞ。この疾風のヘカーテと閃光のシグルドが手を組めば、勝てぬ相手などいない。いざ存分に食べ尽くそうではない。